最後までご視聴ありがとうございました。リスタイルでは皆様のビフォーアフターの投稿をお待ちしております。採用させていただいた方には何かちょっと素敵なものを送らせていただきます。インスタグラム公式 LINE へメッセージより送信ください。詳しくは概要欄をご覧ください。